久保浅野2点、海外日本人勢暴れまくる。久保と浅野が2点、鎌田はナポリと対戦して移籍後初ゴール、板倉はバイエルン相手に1点、三笘、南野はアシスト。これこいつ代表選出マジで無用だ。浅野という過小評価されている存在。久保はラリーが得点ランキング2位だぞ。久保さん4試合連続 MVP。 南野代表選んでほしかったわ。大迫ですら選ばれてないんだから難しいよね。遠藤も続け。監督から厳しい要求されてもそれに応える久保のメンタルすごすぎる。久保は年枝に残って正解だったと思います。浅野がブンデスでシーズン通してコンスタントにゴールを決め続けることは厳しいと感じる。時々活躍する、そんな感じだと思う。日曜の午前中が欧州日本人選手の結果を追ってロングハイライト見るだけで終わってしまう。今シーズンの日本人、本当にかつてない活躍だわ。代表ウィーク前にみんな大暴れして、ますます代表の試合が楽しみになった。南野、代表に呼んでほしかったわ。鎌田とこうむるのかな。三笘や鎌田や浅野仁の代表選手が軒並み合流前に素晴らしい結果を出してくれましたね。中でも久保の今季の安定感は昨季以上かもしれん。ドイツ代表との試合が楽しみすぎる。最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録と高評価をぜひお願いします。